銀座の夜、銀座の朝、真夜中だって知っている、隅から隅まで知っている、おいらは銀座のスズメなのさ、夏になったら泣きながら、忘れ物でもしたように銀座八丁飛び回る、それでおいらは楽しいのさ、春から夏、ママちょっと相談乗って、夏から5月、何してたのさ、忙しいってのに、これ見てこの勇敢。